you
山田選手です。
Yeah.
さん、エントランスのドライバーの方には競技運営をスムーズにしていただくために、多大の協力をいたしていただきまして、誠に感謝しております。こういう競技会、何もなくて当たり前のように言われてますけど、そのためにはオフィシャルの方の長時間にわたる事前からの努力といろいろあったことと思いますけれども、本当に無事、事故もなく成立いたしまして、被災者の方の底力の凄さというものに感心しております。あと競技内容、成績等に関して、抗議等も一切出ておりません。したがって、本競技会の成立を宣言いたしまして、審査委員会からの報告と、はい、ありがとうございました。それでは引き続きまして、表彰式に移ります。シリーズ戦の第3戦表彰式に移ります。まずは A1 クラスから呼び上げられたのは、前の方にお願いします。そして皆様は大きな拍手を、表彰に移ります。 A1 クラス6位入賞です。6位入賞まで表彰します。1区関西地区のエントリー、6位入賞は喜びが多いと書きます。ゼッケン20番の北春一選手、6位入賞、前の方にお願いいたします。5位入賞は2位地区中部地区からのエントリーです。6の永瀬と異名を取ります。ゼッケン16番の永瀬明選手です。さあ前の方にお願いいたします。続きまして優勝だった昨年度、そして今シーズン、ゼッケン26番木村のガッチャン、木村学美選手が4位入賞です。前の方にお願いいたします。2本目で見事なタイムアップを果たして3位入賞を、表彰台に立ちます。銅メダルゼッケン9番の伏見選手が3位入賞です。前の方にお願いします。2位入賞を果たしましたのは四国地区、いえいえ、もう全日本のトップ完全優勝、チャーリーター、ゼッケン30番、佐野康選手が新人の第3戦優勝です。大きな拍手でお迎えください。それでは佐田、石井、伏見の3選手には表彰台に上がっていただきます。本大会のチーム役員の方へ花束が渡されております。そしてですね、記念ですので同じく表彰台に上がっていただきましょうか。そして記念撮影お願いいたします。自分から来るなら申し訳ない、お願いいたします。それではプレス関係の写真の方をお願いいたします。さあ、福見選手練習靴を取りました。たびたびすいません、段取り悪くて賞金がございました。藤田競技場の方より賞金が渡されます。さあ、サイドプレス関係の方、写真撮影をお願いいたします。全日本選手権シーズンの第3戦、自分から内容します FET クラスのトップ6側です。さあ皆さん、もう一度大きな拍手をお願いいたします。ありがとうございました。それでは商品の方、クラブ員の方、同じチームメイトの方は、手伝ってあげてください。表彰式は引き続きまして A2 クラスに移ります。 A2 クラスの表彰式に移ります。まず6位入賞です。 A2 クラス
今回この日本戦に嫁と子供を連れてまいりました。その2人の前でいいところを見せられました。 F 地区、地元 F 地区からのエントリー、松岡和幸選手が6位入賞です。前の方にお願いいたします。さあ声が飛んでおります。松岡選手、地元の松岡が5位に、6位に入賞です。続きまして5位に入賞です。全日本のトップドライバーも注目しておりました。ミラクル山田、やはりミラクル起きませんでした。ミネラル山田に逆戻り、山田邦洋選手は5位入賞です。前の方にお願いいたします。さあ続きまして、ボンネットの大きなバロリの文字が印象的だ42番、4位入賞は榎戸稔選手が4位入賞です。前の方にお願いいたします。3位入賞は公開練習から絶好調でありました、銅メダル獲得、ゼッケン46番トランビオオーリンズナープロ CRX の山田隆弘選手です。前の方にお願いいたします。公開練習は絶好調でありました。しかしボンちゃん、やはりボケをかましたか。他人ではとても理解にできない行動です。ジャニーズ川県56番の川口健選手は銀メダルです。前の方にお願いいたします。第1ヒットライン、この選手もぶっちぎりパーフェクトウィン、ゼッケン72番の植木徹選手優勝です。さあ前の方にお願いします。本日の商品は、スポンサーになっていただきましたバックアップになりました FET 極東、そして TRT ポッカ様の方より、スポンサーといただきました商品を、お配りしております。全日本選手権シリーズの第3戦バックアップをいただきました FET 局と TRD とでポッカドリンク飲料ですね。ポッカの方にバックアップいただきました商品が渡されます。優勝されました植木選手、今回負けたらミラージュを投入すると言っておりました。さあ次はどうなることでありましょう。また今回は、再来週行われます全日本ダービーに先駆けまして白熊の社長も来ているという情報が入っています。社長の前でいいところを見せられました。
最終ゴールを決めまして思わず出ましたガッツポーズ、大逆転優勝、ゼッケン110番ハリケーン西原、西原ブラック選手優勝です。大きな拍手をお返しください。
そして競技の方は C2 で 表彰式は C2 クラスに移ります。 C2 クラスは6位まで表彰いたします。6位入賞は名義用と CRX5 年目でありましょうか、ゼッケン133番の近藤健也選手が6位入賞。大きな拍手でお迎えください。そして5位入賞はアドバンカラーの AE86、 ゼッケン137番中澤親方、中澤康二選手5位入賞です。前にお願いします。そして4位入賞はゼッケン142番の川上実選手であります。前の方にお願いいたします。3位入賞です。第2ヒートは残念ながらパイロンたちに沈んでしまいました。ゼッケン135番の地元 F 地区チャンピオン藤置勝彦選手が3位入賞です。前の方にお願いします。この選手も第2ヒートこの FET カップかけられました、シーズン戦の第3戦残念な2位でありましょう。ゼッケン140番高橋徹選手が2点リード、銀メダルです。そしてこの C2 クラスを制しましたのは直取りの前場周一郎として異名を取ります。子供を連れてやってまいります。ゼッケン130番前場周一郎選手優勝です。大きく大きな拍手をお迎えください。
から名賞品、そして藤田競技場の方から賞品が渡されます。はい、それでは表彰台の選手に賞品を渡されました。事務官の方は申し訳ありません。横に並んであげてください。そしてプレス関係の方、写真撮影をお願いいたします。
します。続きましてですね、今大会の審査員でもあります永山様の方より、一言、言わせていただき、挨拶をいただきたいと思います。どうも選手の皆さん、またお医者の皆さん、大変ご苦労様でした。天候もよくですね、無事終わったことを非常に、嬉しく思ってます。また私事務官にはあまり顔は出さないんですけども、いろんなクレームがついてあるとかですね、よく揉めるというふうには聞き取りましたけども、そんなことは一切なくですね、本当にスムーズに、競技運営また選手の皆さんの協力、の賜物と、そういうふうに思います。また本当お医者の皆さんはですね、夜遅くまでまた朝早くからということで、現在も会場の外ではですね、ギャラリーの整理、また帰って行ってる選手の整理と、大変だと思います。特にここロケーションがちょっといろいろ問題があるみたいなんですけどね、そういう意味で、いろんなところでいろんな人間が一生懸命、ジムカーナーとよくしたいということで一生懸命やっていると思います。また特に今日はですね、本当にクレーム一件もなく非常に素晴らしい天気の下で、非常に素晴らしい、ギャラリーの方もたくさん見えました。ギャラリーの方一人一人が非常に感動を覚えてですね、帰ってらっしゃることと、そういうふうに思います。ただ一つ、苦言といいますか選手の皆さんにお願いなんですけども、時間の厳守ですね。例えば、コースオープンをして、コースクローズしますという放送があるにもかかわらずまだコース内を選手の方がだらだら歩いている、そういった姿をですね、ギャラリーの皆さんはみんな見てます。皆さんは全日本選手ということで、ギャラリーの皆さんをはじめですね、多くのジムカーナーの選手の模範とあるべき人であってほしいと思います。時間の厳守、これはぜひともですね、お願いしたいと思います。コースのクローズの時、また、表彰しますと言って、5分たち10分たちやっとだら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 選手の方が歩いてきているという状況ですね、ギャラリーの方もみんな見てると思います。ぜひその辺はですね、今後きちっとオフィシャルの方も一生懸命オンタイムでやろうとしてますんで、お互いが協力しながらですね、もっともっと自分から中へ、盛り上げていただきたいと思います。まあ、先ほど山本選手が非常にいい、お言葉をいただきましたけども、今度は逆にですね、オフィシャルの皆さんは選手に、選手の皆さんはオフィシャルにですね、どう選手の皆さん一度立っていただけますか。申し訳ございません。オフィシャルの方はずっと立ってます。競技中も立ってました。お互いがですね、拍手のし合いごと言いますか、ということで、お願いしたいと思います。それではよろしくお願いいたします。どうもご苦労様でした。ありがとうございました。非常に素晴らしい大会であります。そしてこの大会の締め、結びの挨拶といたしまして、この主催者であります広島バイシング代表藤田直弘の方よりお礼の言葉を、言わせていただきます。どうも皆さん本当ありがとうございました。今日本当うまく運営もいきましたし、皆さんの協力があって本当にいい競技会ができたと思ってます。またこれからももっともっといい競技会やるように私たちオフィシャルも努力します。皆さんも同じようにいろんなことで努力していい大会にしていきたいと思います。これからよろしくお願いします。今日は本当どうもありがとうございました。ありがとうございました。今日全て家に帰るのが競技と思いまして、帰り事故がないようにお願いします。それではシリーズ戦1993年と全日本ジムカーナ選手権シリーズの第3戦、なおプレス用の成績表は、表彰式の後お配りいたします。それでは皆さんありがとうございました。次のシリーズ戦でお会いしましょう。